すいませんね。ほら、ぼーっとしてないでちゃんとお礼言いな。母ちゃん、今日お祭り？何言ってんの。こないだ終わったばっかだろ。だって、あの兄ちゃんお面つけてた。ああ、くそ、どこ行きやがった。うわ、なんだ。うわ、くせ。うわ、マフンだ。そいつでつら洗って出直してきな。もう勘弁ならねえ。はあ、面白かったけど、あの荷物は残念だったな。上物だったのに。また次の間抜けを狙うか。なんだお前、おっかちゃんとはぐれたのか。腹減ってんのか。しょうがねえな。いや、ダメだ。お前はこれから一人で生きてかなきゃなんねんだ。甘やかしちゃお前のためになんねん。人に頼らず自分で取ってくるんだ。ダメダメ、お前のために言ってんだからな。あ、もう逃がさねえぜ、ドロロ。おい、そいつを離せ、離せよ。こいつはお前のか。だったらお前の代わりに痛い目見てもらおうか。やめろ。じゃあおとなしくしな。これで懲りたろ。二度と悪さすんじゃねえぞ。カヌカケ、当たったねえのか。もういい。おい、さっさとこの町から出ていけよ。いいな。いやだ。オイラは誰の指図も受けねえ。どこにいようとオイラの勝手だ。そんなに死にてえか。望み通りにしてやる。おい、そこのむしろ持ってこい。砂切りしてやる。はいよ。おい、何やってんだ。早くしろ。親方、なんか気味悪いやつが。なんだ。あの顔、人形みてえだ。目ん玉のだよ。どこ見てんだか。確かに気味悪い。おい兄ちゃん、なんか文句あんのか。俺たちがガキいじめてると思ったら大間違いだぜ。いじめられたのはこっちだ。おい、聞こえてんのか。ま、やんのか兄ちゃん。違う、あいつが見てんの多分俺たちじゃねえよ。あの目。俺たち通り越して後ろを。なんだよ、後ろなんか誰もいねえよ。なんで、ゴミが流れてきただけじゃねえか。なんだ。うわっ、うわっ、食われちまった。見てね。
ね。すげえよ兄ちゃん。なあ、あんたのその顔、目も耳も作り物だよな。なんで周りがわかんだ？でもその耳じゃ聞こえないんだろうけどさ。ダメだ、おいら目を閉じたら怖くて一歩も歩けねえ。なのに兄ちゃんは杖もなしに走ったり飛んだり。一体どうなってんだよ。え、なんだよ、どうしたんだよ、怪我したのか。なんだよこれ、顔の皮が。